Hey les amis, c'est Mir des Gamouvillains, j'espère que vous allez bien. On a appris que Sugihara n'est autre que le petit frère d'Emi Teresawa, la copine d'Okubo, tuée par Shono. Nous allons reprendre notre panoplie d'avocats avec le grand retour d'Ayami au tribunal afin de défendre Ayabe. Il est temps de mettre en place notre stratégie de défense. Bon, finalement, il restera encore un dernier épisode afin d'avoir le fin mot de cette histoire. Allez, fini par l'autre, place au jeu, je n'ai plus qu'à vous souhaiter un bon visionnage et si ça vous plaît, n'oubliez pas d'acheter le jeu. Bisous. Otsukaresama, Yagami-san. Sugiura. Ayabe no saiban no hou. Junbi no susumi wa dou? Dou kana. Kamuro-chou de ima yareることは daitai yatta to omou. じゃ、やり残しは何もないと。そう言われるとどうかな。ああ、全部済んだよ。そっか。いや、実はさっき星野君から暗い声の電話があってさ。なんか八神さんの手が空いたら源田先生と話してほしいことがあるんだって。向こうの源田事務所で。え、何の話かまでは言ってなかったけどってことでちゃんと伝えたからね。よろしく。よう。あれ、海藤さんも？さっき呼ばれてよ。星野くんは戻ってないか。そっか。ええ、どうかしたんですか？いや、ちょっとね。こっちだ、八神。ああ、どうも先生。なんか俺に話があるとか。まあ、そっちの人からな。泉田健二。お前んとこの探偵事務所は監視がべったり張り付いてる。ここだともう少し緩いんでな。またなんか悪い話か。いきなりご挨拶だな。いや、いい話だよ。たまにはそう来ねえとな。一ノ瀬が裁判に出てくる。説得できたんだな。問題なかったか？ああ、大丈夫だった。アドデック9の解説をこの私に。ええ、今度の裁判でぜひ。裁判というと神室町の例の弁護士殺しですか？殺された新谷弁護士は事件前、生野先生宛に電話をかけていました。とはいえ電話は事件と全く無関係と思われます。神室町の殺人事件に生野先生やアドデック9が絡んでるだなんて。馬鹿げてますね。まったくです。ただ電話をかけている事実がある以上、法廷ではなぜ無関係なのかを丁寧に説明する必要があるんです。なんと。心配ありません。電話の件など触れるまでもなく、アドデック9こそ世界が求める新薬であり、生野さんら研究者はその開発のために大変な努力をされておられるというお話さえしていただければ、それで皆納得します。なるほどね。でも私は研究者じゃないので専門的な説明はちょっと。専門的という意味では直接生野先生にお願いする手もあります。でも研究者というのは説明が難解すぎます。裁判員に理解できるかどうか。ですのでここはできれば一ノ瀬さんにお願いいたしたく。まあ確かにこんなことで先生方の時間は割けませんしね。結構お引き受けします。日程が決まったら厚労省までお伝えください。ありがとうございます。失礼、もう次があるものですから。うまいなあんた。一ノ瀬が断ったら省の法廷に立たせるような言い方だ。だろ？一ノ瀬にしてみりゃ法廷で省のにボロを出させんのは避けたい。
他人任せにはできねえわけか。泉田検事はお手柄だったな。なかなか悪知恵が働く。うん？悪知恵？冗談だよ。感謝してるって。おかげで一ノ瀬を舞台に引っ張り出すことはできた。あとは手持ちの札でどうやつを追い詰められるかだけど。松金組の羽村はどうなった？あいつに証言させられないのか？どこかに消えたままだよ。おやすさんの葬式にも来てなかった。当たり前だ。どの面下げてくるんだよ。それよりいっそ黒岩とっ捕まえて自分がモグラだって自白させるか？またボコボコにされますよ。この前はちょっと油断してただけだ。やめろよ二人とも。おい、なんだよ。せっかく一ノ瀬が出てくんのに、そっから先のアイデアはなしか？手ぶらで勝てる相手じゃないぞ。真冬からだ。どうした？綾部刑事のカジノガサ入れされてる。ラマンに？今か？うん、さっき始まったところ。森田検事生のお膳立てよ。もう何人も逮捕されてる。なるほど。これで綾部の心象は最悪だ。裏カジノを仕切る悪徳警官は人殺しもやりかねないってか。検事生はさすがに痛いとこついてくるわね。ああ、一応お知らせまで。で、どう矢上くん、裁判は勝てそう？ベストを尽くすだけだよ。各方面から助けも来てる。真冬も連絡ありがとな。うん、それじゃ。検事生がカムロ町に来てる。綾部のカジノを摘発してるって。なら俺はもう退散した方がいいな。ここには来ないよ。いや、用心に越したことはない。カジノのガサ入れってことは当然黒岩も一緒だろうな。俺らはどうすんだ、タボ。検事生が直々のお出ましだ。向こうの過去の事情も聞いたわけだし、一言挨拶しとこうか。大丈夫なのか？半端な相手じゃねえんだぞ。少し様子を見てくるだけですから。出発するか。綾部刑事の弁護人だ。いや、弁護士だからって入れませんよ。ご苦労様。彼なら大丈夫。私が責任を持ちます。検事生が？どうも。八神さんはここの仕掛けご存知だったんでしょう。地下に闇カジノが隠されていました。へえ、そうだったんですか。綾部は大それた真似をしたものです。闇カジノから賄賂を取って摘発を見送ってやるなんて。おまけに警察の内部情報も裏社会に流していた。おそらく新谷弁護士はそういった秘密を知ってしまったんでしょうね。だから綾部はその口を塞ぐために撃ってしまった。突発的に警察の銃で。なるほど。
検察はそういうストーリーで行きたいわけですね。まあ、込み入った話は奥でしましょうか。あんたのこと調べましたよ、森田検事生。10年前ご家族に不幸があったようですね。誰かが告げ口でもしたかな。ついこの間までずっとあんたを信じてた誰かがね。庄野のラボであんたの対応は異常だったよ。法の番人たる検察官が法よりもアドデック9を第一としてた。ここに来てだんまりはやめましょうよ。私の母は若年性のアルツハイマーだった。進行が早くてね。発病してから母はあっという間に私の顔も名前も忘れてしまった。私を見るたびに初めましてと言ってね。そして時には泥棒だの人殺しだの罵声を浴びせることもあった。症状が悪化していく母は見ているだけでつらかった。だが兄はその母を長い間ずっと介護し続けた。たった一人で。兄も私も若い頃から法律家を志してた。兄は毎日がむしゃらに勉強していた。私よりもずっと努力してたよ。でも結果は司法試験に受かることはなかった。なので私が一発で受かった時はさすがに心苦しかったな。でも兄は自分のことのように喜んでくれた。兄はいつも優しかった。続けてください。母の病が発覚した時も兄は母の体を心から心配していた。でも私の頭の中は葛藤でいっぱいだった。母の介護をすべきだという気持ちと法律家としてのキャリアを終わらせたくないという葛藤でね。そんな私を察して兄は私にこう言った。母のことは心配するな。お前は偉くなって自分が果たせなかった夢を叶えてほしい。それで自分は十分だとね。そして兄は24時間7年もの間自分を息子とさえわからない母のために介護を続けていた。私はその役目から逃げ続けた。いずれ何か破綻が起きると心のどこかで気づいていたはずなのにだ。あんたはその後悔からアドデック9のために一肌脱いだ。いつからだ。新谷弁護士が殺害された後、私は一ノ瀬事務次官から直々に腹を割って話がしたいと呼ばれた。一ノ瀬が直接？なぜ？一ノ瀬さんはいずれ我々検察がアドデック9の闇にたどり着くと予測した。そしていろいろ調べるうち私にアルツハイマーに家族を奪われた過去があったと知った。それで一ノ瀬さんは私を話せばわかる人間と判断した。彼の提案は明快だった。アドデック9は病に苦しむ患者とその家族、
多くの人々を救う新薬だが、それを世に出すためほんの少し目をつぶってほしいことがあると。なあ、あんたこんな言葉知ってるか？ん？火は鉄を試し、誘惑は正しき人を試す。もし何かの犠牲と引き換えに不老不死の薬ができるなんて言われたら、あんたは多分何万人死んでも目つぶってんだろうな。私にも罪悪感はある。だからここまで君らに付き合った。ショーノは人体実験を隠蔽するために寺沢恵美を殺した。あの子が一体何をした？その罪を着せられて大久保新平は死刑を待ってる。いつ殺されるかわからない日を3年も送ってきた。でも彼が何をした？あんたの罪悪感は口だけだよ。自分が何してるか分かってんのか？黙れ。あんたの兄さんが果たしたかった夢ってのはそんなことだったのか？え？剣士星！もう黙れ！黙れ！俺を黙らしたきゃ、また殺すしかないな。俺は、大久保君と綾部の弁護人なんだ。エミちゃんの無念を晴らすためにも、黙るわけにはいかねえんだよ！タボ、黒岩だ。もういいんじゃないですか、検事生。この間はどう思う？もうピンピンしてんだな。手加減しすぎた。やろう。また二人がかりでかかってくるか？今度は八神と。何しに来た？あんたは目つぶっててください。得意でしょ。海藤さん、手出さないでくれる？なんだと？今度は俺の番だろう。こいつはおやっさんの仇だ。俺だって今までずっと我慢してきたんだ。いいね、かかってこいよ。安心しろ、攻防なんて野暮言わねえから。何が攻防だよ。お前は警官じゃねえ、ただの殺し屋だろうが。Yeah!
冷静になれ。こんな状況でどうもみ消す。私がかばえることにも限度があるんだ。もうここに用はないだろう。行こう、海藤さん。下がれ、全員下がるんだ。早く。うるさい、この野郎。どこの人だこれ。偉そうにしてんじゃねえぞ。中で何やってんだよ。何やってんだあれ。松金組の連中だよね。多分お前が心配だったんだろ。アドデック9にターボが消されんじゃねえかってよ。え？おい、いたぞ。引き上げるぞ。
星野くん。八神さんが剣次生や黒岩と対決に行ったって、そう聞いて。じゃあここに東たち呼んでくれたのは。僕です。出ないと敵はどんな汚い手だって使ってきますから、八神さんと違って。変に気使うなよ。木戸の前では本当にすみませんでした。どうかしてました。やっぱり僕はまだまだです。本当にすみません。証人が怯えているのに脅して証言させようなんて、いくら勝つためでもそんなの許されるわけが。知ってるかな、星野君。はい。暇鉄を試し、誘惑は正しき人を試すだ。は？ふん。この記事、服部が書いたのか？うん、今日の後半に間に合わせたってよ。カムロ町で秘密の人体実験か。認知症新薬アドデック9。記事のこの写真って、この間、正野のラボで僕が撮ったやつだよ。なるほど。そろそろ時間だ。いよいよだな。ぶちかましてやれ。分かってる。おやっさんの仇だ。お前のスーツ姿、違和感しかねえな。他に言うことないのか、これから決戦って時に。
この裁判に勝てば大久保の死刑もなくなる。今日中には無理でもその方向に持ってくよ。俺の人生に変えてもな。今日はよろしくお願いします、八神さん。おそばで勉強させてもらいます。でもどうかな、あんまり真っ当な裁判にはならないと思うけど。ええ、だから勉強になるんですよ。被告人は名前と生年月日をお願いします。綾部和也です。生年月日は昭和58年7月2日。次に本籍と現住所をお願いします。神室町弁護士殺害事件第1回公判、被害者は新谷正道、そして被告人は綾部和也。新谷の遺体から出た弾には綾部の銃の洗浄痕が刻まれていた。綾部の犯行を示す最大の証拠だ。でもそれはモグラこと黒岩たちが仕組んだ偽装工作。綾部は白だ。つまりこの場で行われている法廷劇ははっきり茶番と言っていい。そう、今この瞬間までは。続いて本件と創薬センターとの関連を否定するにあたって検察側証人を尋問いたします。厚生労働省事務次官一ノ瀬薫さんを。医療システム産業開発機構の中にあって創薬センターは非常に大きなウェイトを占めています。特に去年発表されたアドテック9の開発については木戸センター長主導のもと日本の国家戦略の一つにまでなっています。アドテック9というのは、アルツハイマー病の根治を目的とした画期的な新薬です。政府は認知症患者の増大を喫緊の課題と考え、アドテック9に大きな期待を寄せています。ありがとうございます。以上が創薬センターを取り巻く状況です。弁護側は本件と創薬センターとの関連性を指摘していますが、国家戦略を担う科学集団と神室町での殺人、その関連性は限りなく薄いと検察は考えます。以上です。弁護側反対尋問をお願いします。証人は事務次官とのことでしたが、つまり厚労省官僚のトップですよね。肩書き上はそうなります。同期の人間を全て蹴落として今の地位を得た、つまりそうなるまでに大きな手柄を立てたということでしょうか。そのことが事件と何か関係ありますか。まあまあ、もう少し聞いてやってください。何ですって。2002年、医療システム産業開発機構の設立にあたっては一ノ瀬さんがその中心人物だったと聞いています。結果創薬センターをはじめとする関連施設や組織がいくつも誕生しました。これを歓迎する厚労省の官僚たちは多かった。なぜなら、天下り先が一気に増えたからだ。おかげで矢に下っても稼ぎは十分、老後も安泰です。失礼、この場でする議論ではないと思いますが、なんとかセンター、なんとか研究所、なんとか病院、そういう関連組織の相談役や顧問ってポストが山ほど増えた。おかげで
もし厚労省を辞めてもみんな再就職には困らない。やはりお手柄でしたね、一ノ瀬さん。省内の人望を扱ったでしょうね。あなたが事務次官になったのも大いに頷ける。ですがいい時代も長くは続かなかった。その後医療システム産業開発機構は大した成果を上げられなかった。不景気の折、世間がそれを放っておくわけもない。毎年の莫大な維持費は税金の無駄遣いと言われるようになった。するとセンターの閉鎖がささやかれ、その跡地を前提とした再開発計画なんてものまで出てきた。それを風見大臣が内々に OK したって噂もあります。ふん、この法廷は噂を議論の根拠にするんですか？噂といえばもう一つ、神室町では人の目がえぐられるという殺人事件が起きている。犯人はモグラと呼ばれる殺し屋だと。でも実はそれはアドデックナインの人体実験で、神室町にある秘密のラボで行われているとか。ただのくだらんゴシップだ。アドデックナインの開発は本来これから臨床試験に入る段階です。ですが創薬センターは密かに神室町でその人体実験を繰り返し、これまでに何人も死なせています。はあ？その事実は当然極秘だったことでしょう。しかしわずかながら外部へ漏れ始めていたんです。その状況を示す証拠が実は本法廷の証拠品の中にあります。これです。本件被害者である新谷弁護士は極秘だった人体実験へつながる情報を知ってしまいました。だからこそ創薬センターに電話をかけ、この発信履歴が残った。違いますか、一ノ瀬さん。弁護人は裁判員の皆さんにも分かるように説明を。新谷弁護士は松金組の羽村というヤクザからある秘密を聞かされていたんです。新谷弁護士が羽村に聞かされたのは、神室町の連続殺人と創薬センターのある人間との関与です。そして新谷弁護士は創薬センターに電話をかけ、庄野という人物を呼び出そうとした。その庄野がアドデックナインの人体実験を主導していた男です。いい加減にしていただきたい。何が人体実験だ、バカバカしい。こんな裁判がありますか？根拠もなく弁護士が好き勝手喋って、検事もなんで止めないんです？興味深い話だったのでつい。君は一体何だ？証人、まだこちらの質問が終わっていません。何？いや、質問というよりは確認かな。あなたは大久保新平をご存知ですね。ええ、あなたが野に放った殺人鬼でしょう。いえ、彼は冤罪です。3年前、センターの認知症患者と寺沢恵美さんとを殺した真犯人は
先ほども名前が出た小野博士です。まだ言うのか。あんただって全部承知のはずだ。その上で黙ってる。いずれ大久保君の死刑が執行されると知っていながら。もう結構。私が頼まれたのは創薬センターやアドデック9の解説だ。なのにこんな扱いは。新薬の人体実験とその隠蔽、その目的に応じて小野とあんたはモグラに人を殺させてきた。全部アドデック9の利権を守るためにだ。あなたも法律家ならその根拠を示しなさい。わかりましたよ。何？先日のことですが、俺はカムロ町である人物から接触を受けましてね、その時に託されたある重要な証拠があります。え？誰だ？お前羽村の頭。なんでここに？寂しいもんだったな。え？親父の葬式だよ。本家のだだっ広い会場じゃ少ねえ弔問客が余計少なく見えた。俺も証拠ぐらい出たかったがよ、下手に見つかりゃ黒岩に消されちまう。なら今はなんでここに？小野の秘密ラボを突き止めたな、ターボ。あそこは俺も知らされてなかった場所だ。お前を見くびってたよ。でも結局一ノ瀬たちに締め出されちまった。諦めが悪いのがお前の心情じゃなかったのか。お前に預けたいもんがある。何？俺のけじめだよ。けじめ？そいつは俺が持ってても何の意味もねえ。でも今のお前には必要かもな。そいつをお前に預ける。てめえでつけなきゃなんねえけじめを俺は親父に背負わせちまった。あの人は何にも悪くねえのによ。ここで俺が何もしなきゃあの世から親父が化けて出てくる。羽村、お前なら連中に勝てるかもしれねえ。親父の敵撃ってくれ。中にちょっとしたデータが入ってる。俺と一ノ瀬をつなぐ唯一の証拠だ。裁判長、今からその時私が受け取った証拠を提示します。お聞きください。小野のことを漏らしたのはあなたですね。新谷という弁護士にです。彼から創薬センターに電話がかかってきた。いや、まあ確かにそうだがよ。でも新谷は大丈夫だ。俺が一言言え黙る。何をのんきな。承知できません。これは大至急片付けるべき案件です。羽村さん、そちらで手を打っていただく。またすぐに黒岩さんに頼んでください。報酬はまた1億で。今回はあなたの不始末ですよ。これ以上私を怒らせないでください。
黒岩というのは神室署の刑事です。しかしその裏の顔はモグラと言われる殺し屋だと思われます。あんたは羽村を通じてその黒岩に新谷殺害を命じた。ふん。電話であんな話をするなんてね。あんたほどの人がよほど慌ててたらしい。そんな音声データいくらでも捏造できる。事実無根だ。証拠としては不十分だと。そうだ。ですがこれをはっきり裏付ける証人がいたとしたら、連れてくればいい。では呼びましょう。驚きました？証人、この録音の会話は？一人は俺だ。もう一人はそこにいる一ノ瀬。間違いねえ。静粛に。君、森田検事生はどこだ？このことを承知してるのか？検事生はこの事件の指揮を取っているつもりですけど、実は蚊帳の外です。何？これから私たちは検事生を告発します。罪状は特別公務員職権乱用罪。俺の次は木戸も証言するぜ。はあ？あの先生は勝川にしかつかねえ。そんな木戸にあんたは見限られたってわけだ。一ノ瀬さん、あんたも厳しい世界で上り詰めた男だ。往生際は潔くな。海藤さん。分かってる。何か指示したな。何をする気だ？星野君、あと頼んだ。え？星野君もいつか独り立ちしなきゃだろ。は？急で悪いんだけどな、今日がその日だ。ちょっと、そうだ。星野君だから任せられるんだ。一流の二番手とかもう甘えたこと言うなよ。大丈夫ですか？何も問題ありません。続けます。海藤さん。この野郎、電話で指示飛ばしやがった。誰に何の指示を？モグラを始末しろだと。モグラを始末？じゃあ黒岩を消す気か？結局あいつもトカゲの尻尾だったわけだ。口を塞がれる。そうなりゃ事件はそこ止まりだ。なあ、黒岩は神室町にいる。行くぞ。今杉浦たちが車回してる。くっそ。俺だ。もうすぐ神室町に着く。真冬、黒岩の居場所は？まだ見つからない。連絡もつかなくて。ただそれと関係あるかどうか、劇場前で発砲事件があったみたい。発砲？ええ、だからもしか
かしたら黒岩もそこに。ただのチンピラじゃねえな。厚労省の雇ってる兵隊？邪魔してくるなら殴ってよし。劇場前まで突っ切ってくぞ。そうこなくっちゃない。止まれっつってんだこら。なんでこうもバンがバンバンやってきやがるんだ。ん？待て違うぞ。ふざけてる場合じゃないんじゃない？兄貴、だから違うって。頼むよカイトさん、頼りにしてるんだから行くぞ。どうした？来いや！
あれってもしかして黒岩がやったんじゃねえのか。帰り討ちにしたんだ、自分を殺しに来た連中。で、それからどこ行ったんだ。なあ、ちょっとダメだよ。まあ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 。黒岩にやられたのか。奴は創薬センターに向かった。え？長野を殺す気だろう。狙われた復讐にアドデックナイン潰して、事務次官たちも全員破滅させる。クズ同士で潰し合ってくれるってこと？やったじゃん。いや、今小野に死なれたら結局事件は闇の中だ。大久保君の冤罪も晴らせなくなるぞ。え？黒岩を追う。あ、真冬、創薬センターに警官を手配できるか。蝶野が狙われてるらしい。すぐ安全な場所に移してくれ。手間のかかる野郎だ。ああ、黒岩は見つけ次第確保。銃を持ってるぞ。